絵が水に浮かぶ実験。はい、ということでなんと自分が描いた絵がまるで命が吹き込まれたかのように水の上に浮かぶんです。アルミホイル、ホワイトボードペン、水の入った容器、以上のもので命を吹き込ませていきます。そして手順もめちゃくちゃ簡単。このアルミホイルに先ほどのホワイトボードペンで好きな絵を描くだけです。では実験していきます。まず定番のお魚を描くんですけど、俺はマグロが好きなのでマグロを描きます。マグロを描きました。その全貌をご覧ください。じゃじゃーん。ということでマグロです。こいつはマグロです。こいつはマグロです。皆さんいいですか。そして名前はマグロです。でこの好きな絵を描いたら30秒ほど時間を置いてください。はい、アルミホイルが容器に入りやすいように畳んでコンパクトにしました。そしてこのアルミホイルをゆっくり水の中に入れていくと、このマグロは水に浮かんでいきます。いけマグロ来た。ちょっとずつ来てる、ちょっとずつ来てるけど、いけマグロ。やばい、マグロやばいって、それはやばいって。マグロ、マグロ、マグロいけ。頑張れ頑張れ、お前ならいける。マグロ来た。見てください、マグロが、マグロが浮いてます。波乗りなマグロ、いけいけいけ。このように自分の描いた絵が水の上に浮かんでます。ということで、なぜホワイトボードペンで描いた絵が水に浮かぶかと言いますと、ホワイトボードペンには剥離剤というインクを剥がしやすくする成分が含まれているからなんです。今回の実験ではアルミホイルとインクの間に剥離剤という薄い層があるため、その間に水を入れるとインクが剥がれてそのまま水に浮かぶということなんですね。あなたの動画